歴史情緒あふれる蔵造りの町小江戸川越。今日はカフェ好き OL2 人が運営する東京カフェチャンネルが川越グルメをご紹介します。皆さんは1日で何店舗食べられますか？最初にご紹介するのはグリーンコーヒーです。美味しいコーヒーと一緒に揚げたての揚げパンが食べられるお店です。この日の揚げパンの種類は7種類。店員さん曰くきなこが一番人気だそうです。ちょっとエチオピアはベリーみたいな風味がします。どうしよう、じゃあ私ケニアにしようかな。揚げパンは注文が入ってから揚げたてを用意してくれます。グリーンコーヒーは川越市周辺にいくつか店舗があるんですが、別店舗で食べられる川越コッペパンも人気です。2階のカフェスペースは落ち着く雰囲気です。こだわりのコーヒーと揚げたての可愛い揚げパンが運ばれてきました。注文したのはシュガーホイップとあんバターの揚げパンです。パン生地は埼玉県の製粉メーカーに特注、川越市の和菓子屋神谷さんのあんこを使用したこだわりの揚げパンです。外はサクッと、中はふわっと、砂糖のジャリジャリ感がたまらない、とっても美味しい揚げパンでした。季節ごとに揚げパンの種類も少し変わるそうなので、また行きたいお店です。続いては、一番街商店街にある鰹節中市本店をご紹介します。鹿児島県産の本枯節を中心に、花かつお、粉削り、厚削りなど、いろいろな種類の鰹節を取り扱うお店です。こちらでいただいたのは、その鰹節をたっぷり使用したおにぎり、猫まんの焼きおにぎりです。鰹節といわし節、2種類から選べます。埼玉県産のコシヒカリを使用したおにぎりをこんがりと焼き、鰹節と昆布の自家製だし醤油を塗った後に本枯れ節、いわし節をたっぷりまぶしたおにぎりです。焼きたてなので温かくて、醤油と鰹節の香りと香ばしさがたまらなく美味しいです。川越に行ったらぜひ食べてほしいおにぎりです。続いては菓子屋横丁にある楽しい飴屋さんのご紹介です。江戸飴細工鈴木さんでいただいたのは、自分で膨らませる飴風船です。現在は完全予約制のため、番号札をもらって指定した時間に戻ってくる流れになります。最初は勢いよく含む、はい、飴の色は赤、青、黄色、緑から選べたので、私は青にしました。温めてまだ柔らかい飴にストローで息を吹き込んで膨らませていきます。膨らんだら少し冷まして飴風船の完成です。薄い飴はパリパリ食感で美味しくて、作る工程も楽しめるお店です。続いては小江戸お札庵で食べられるお札チップのご紹介です。すごい行列だったんですが、意外と15分くらいで買えました。薄くスライスされたお芋を油で揚げたお菓子です。この通り一枚一枚めちゃくちゃ大きいです。別添えでいろんな味のクリームやソースを選べたんですが、一番人気だという塩バターソースを選びました。薄いさつまいもは甘さ控えめでパリパリ食感です。塩バターソースは本当にバターを溶かしたような味で、お芋にもよく合いました。
続いては川越の人気カフェレッグコーヒーのご紹介です。お父様が切り盛りする老舗の酒屋さん柳屋酒店の一角で息子さんがカフェを営業されています。落ち着く雰囲気の酒屋さんの隣におしゃれなカフェが並んでいる少し不思議なお店です。店主さんこだわりのコーヒーとコーヒーに合う自家製スイーツを提供されています。注文したのはカヌレと自家製プリンホットカフェラテです。川越市の枝養鶏場のこだわり卵を使用したプリンはかなり固めでつるっと食感、ほろ苦いカラメルソースとの相性が最高です。ほろ苦くてふんわり柔らかなカヌレもラテとの相性が抜群でとっても美味しかったです。続いては蔵造り本舗で食べられる可愛いお団子のご紹介です。明治20年に開業した老舗の和菓子屋さんで、直営店は川越市を中心に40店舗以上もあります。店頭ではこちらの焼きたての焼き団子も販売していますが、今回いただいたのはこのパン団子です。店員さんが好きなパンダを選ばせてくれました。アイちゃんどれが好きですか？これ？こちらがパン団子、1本250円です。1匹1匹少しずつ顔が違っていて可愛いです。北海道十勝産の小豆を使用した自家製あんは滑らかで美味しかったです。川越に行ったら毎回買って帰るバニトイベーグルをご紹介します。北海道産の小麦とお砂糖で作る種類豊富なもちもちベーグルが魅力のお店です。お食事系からスイーツ系まで本当に種類豊富ですが、一番人気はかぼちゃ生地に芋あんとクリームチーズを練り込んだ川越ベーグルです。もちもちした食感でとっても美味しいので、川越のお土産におすすめです。続いてのお店は横丁の焼き団子みやこ屋さんです。なんとお団子1本50円で購入できるお店です。店員のおばあちゃんが作る焼き団子は柔らかい食感です。焦げ目と醤油の香ばしさがたまりません。小さめのお団子が4つなので、いろいろ食べ歩いた後にもペロリと完食できると思います。続いては川越グルメで有名な川越プリンのどんだけ芋プリンです。お芋プリンの上にソフトクリームとお芋のモンブラン、お芋チップスが乗っています。最後は川越抹茶を使用した茶そばが食べられるお店ことぶき庵のご紹介です。明治38年創業の老舗そば店です。メニューの中には小江戸姫というおそばに芋天と芋アイスがついたものもありました。注文したのは冷たい茶そばの道の句と茶そばが5段積み重なって提供される割子そばです。割子そばにはエビ天やとろろなど5種類のトッピングがついてきます。抹茶色をしたそばは喉越しが良くてとっても美味しいです。冷たいおそばの道の句にはなめこおろしがついてきます。割子そばはシンプルな海苔から豪華なエビ天まで5種類の味が楽しめます。
いろんな味を少しずつ食べたいという女性などにもぴったりのメニューです。今回5段を注文しましたが、男性の方やお腹いっぱい食べたいという方はぜひ7段にも挑戦してみてください。お腹はもちろん、気持ちの面でも満足度の高い夜ご飯になりました。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。川越グルメ特集、お楽しみいただけましたか？気になるお店があった方はグッドボタンとコメントで教えていただけると嬉しいです。それではまた次回の東京カフェチャンネルでお会いしましょう。